続きまして青コーナーより女子部フィールド北斗晶子 DJ ダークジャンルの入場です。さあフィールドの悪いやつが入ってきますよ。本日のセミファイナル新州プロレス女子部提供試合時間無制限一本勝負を行います。拍手お願いします。青コーナー女子部フィールド身長153センチ体重秘密40代北斗鬼嫁あきこ年齢は36歳です。同じくの青コーナー女子部フィールド悪の相当 DJ ダークちゃん最悪のコースですね。年齢は42歳です。対するコーナー差します赤コーナー新州ガールズ戦う北斗です。サニーアー年齢は22歳です。同じく赤コーナー女子部正規軍最初にとがった結成兵器ユッキーナ自分で言っちゃった。自分で言っちゃった。の21歳です。レフェリー江戸眉毛。28歳です。独身。レフェリーシールドの方は雑ですね。もっと触れよっていうのもおかしいですけどね。しっかりチェックしろと。最近男性とのボディタッチが少ないですかね。さあの色が変わりました。さあ10年前チェック入るのかな。リアルなレベルが違いましたね。でも笑顔なんで大丈夫。喜ぶ。はい、ありがとうございますと。これどういうあれですか。さあ最初はユッキーナとタコ
ください。はい。
ます。